とどめ目をのみえ落語家ラムネです。どうぞよろしくお願いいたします。私は、日本で活動させていただいている落語家でございます。実はですね、私こう見えまして日系ブラジル人なんですね。なので5歳まで全く日本語を喋れませんでした。家庭内ではずっとポルトガル語なんですよ。で、小学校に入ってからどんどん日本語を覚えていったわけなんですけど、なかなかね学校の勉強についていけなくて、お前はバカだな、日本語下手くそだなってずっとバカにされて育ってきたんですよ。そんな私がですね、運よく武蔵野美術大学って日本でもトップレベルの美術大学に入ることができて、でこのまま私はよしデザイナーになろうって思ってたんですね。やっぱ表現が好き、サンバダンスね、もうブラジルのダンスってもう大好きなんですよ今でも。なのでこう表現が大好きだから、よしじゃあこうパフォーマンスで役者になろうと思ってアメリカの舞台に立ったりとかしていたんですね。でこのまま頑張っていくぞと思ってたんですけども、なぜか落語家になってしまった。それはなぜかというとですね、私の師匠のラブヘイとの出会いだったんですね。うちの師匠のラブヘイはですね、もう本当にラブ、愛がたくさん詰まった方なんですよ。でね、もうこの人の下でもう落語だけじゃなくて、この人の生き方だったりとか人との接し方とか、そういうところから学んでいきたいなと、ぜひとも弟子入りさせてくださいということで落語家の道を進み始めました。でね、やっぱでもそれでもやっぱ難しいですよ。こうやっぱ落語っていうのは純日本人の方たちでも難しいようなこう言葉をたくさん使うんですよ。でね、こう昔から私は日本語下手くそだなって言われてたから、こう周りの友達みんなにびっくりされました。なんで落語家になったのってすごい難しいじゃんって。でも今ではその環境をこうね生かしてですね、なんと英語、ポルトガル語、日本語3カ国語で落語をさせていただいております。基本的にはね、やっぱり日本語で落語をするっていう落語家さんは多いんですね。ただ、たまに英語で落語をされている方もいます。ですが3カ国語で落語をする方はね、世界でオンリーワン、私だけでございます。ですのでね、今日はこう皆様に世界でオンリーワンの落語をお届けしたいなと思っております。そうやって元気よく一生懸命にやらせていただいているんですけども、私こうやってね夢があるんですよね。こうやってやっぱちょっと苦手意識もいっぱいありましたけど、私幼なじみとかいとことかおじいちゃんおばあちゃんみんなブラジルに住んでるんですよ。ただブラジルで一度も落語を披露したことない。Então eu tenho sonho dia eu quero ir no Brasil, eu quero fazer o 落語。おじいちゃんとおばあちゃんに見せたいんですよ。おじいちゃんとおばあちゃん落語大好き。でも直接日本とかで聞いたことない。なんなら孫の落語なんて聞いたことない。だからいつかおじいちゃんとおばあちゃんと元へ行って、ブラジルで3カ国語の落語を披露したいなって思っております。そのためにはまだまだ稽古をしないといけない。Eu tenho que estudar mais, tenho que treinar mais 落語。もうeu vou頑張っちや、頑張ります。ですのでいつか落語ブラジルできるように頑張りますので、どうぞ応援の方もよろしくお願いいたします。はい、まず落語ってどんなものなのって思う方がいっぱいいるかと思いますので、簡単に落語ってこういうものだよっていうのを説明させていただきます。まず落語の始まりというのがですね、実は仏教から来ているものなんですね。日本には仏教徒の人とか、無所属の方もたくさんいるんですけども、当時何百年も前のお話でございまして、この仏教説法をですね、お坊さんが面白おかしく落とし話というのをつけて面白おかしく話し始めたのが落語の始まりと言われております。それがですね、ただ面白いだけじゃない、やっぱりその面白おかしくその説法について話しているので、話しているうちにやっぱ人間っていうのは生きていくのにこういうことは大事だよな、嘘はついちゃいけないよな、人を大事にしなきゃいけないよなっていうのを学べるのが落語なんですね。面白いだけじゃなくて、例えばこうね、笑える話、もう恋愛のお話とか怖いお話とか、すごいいろんなお話があるんですよ実は。で落語っていうのはですね、どんなものを使う、話だけじゃないんですよ実はですね。こうやって主に2つの道具を使う。いつも着物を着て落語家さんはお仕事をするんですね。座布団の上に座って着物を着て、この2つの道具を使います。まずこちら、風、
扇子と言われています。こうね、見たことある人もいるかもしれませんね。こうやって暑い時に煽るものです。ただ落語の世界ではこれだけじゃないんですよ。何だと思いますか？これ実はですね、例えば、おいご隠居いますか？ご隠居いねえな、なんて言って、これ音を出したり使う道具だったり、あとはどういどういなんてやったら、これカゴを担いでるように見えませんかね。これよいしょって。あとはですね、これがとっても有名なんですよ。例えば、いただきます。ちょっとラーメンに見えませんでしたか？あとね、当ててみてくださいね。今の豆腐だったんですよ。これ例えば音の出し方、口で音を出したりとか、そうちょっとした動きの違いで食べるものを、だって実際に何も持ってないのに食べるものを変えてしまうっていうものがあったりするんですよ。あとはですね、これでなんてやったら、これお団子食べてたりとか、他には例えばシュキーンサッサッサッなんてやったら、これ刀に見えちゃったりとか、あとはですね、こうなんてやったら、これタバコ、日本でいうとキセルっていうんですけど、こうタバコにこう見せたりするんですね。これもう本当魔法みたいですよね。もうこれでいろんなものにアレンジできちゃう。あとこれよくあるのが、これが紙だと思って、ペン、筆ペンだったりとか、何にでもなります。あとこちら、これがマンダラっていうんですけども、これは基本的にはこう汗を拭いたりとか手をこう拭いたりとか何でもいいんですけど、これね、例えば本ですね、こう本を読んだりとか、あとはこうやってここから出してきて、なんてやったら、こうお金を入れるお財布になっちゃったりとか、もうこれ何でも、お薬入れだったりとか、これ何でもなっちゃいます。こうやってこの道具を使っていろんなものにこう例えるのがこう落語というものでございます。今からですね、その今いろんなこの説明させていただいたんですけども、ジュゲムというお話の中でいろんな道具が出てくるので、ぜひこちらの2つの使い方もよく注意して見てみてください。皆様もちろん名前があると思うんですけども、例えばファビオ、ジュリアーナ、タチアーニとか、いろんな名前があると思います。それは誰がつけたかと言いますと、皆様のことを大事に思っているどなたかが一生懸命に悩んで一つの名前を覚えたかと思うんですけども、今からさせていただくお話というのがジュゲムというお話となっております。このジュゲムというのがですね、日本でとっても有名なお話になっております。これがですね、あるお父さんが自分の息子が生まれたから名前をどうしようってすごく悩むんですね。ただちょっと初めてつけるもんだからわからないということで、物知りな和尚さんのところに行くんですよ、相談に。それで和尚さんも、よしじゃあいい名前をつけてあげたいからということで、古い中国の書物があるんですけど、その書物の中に出てある言葉っていうのがいい言葉がいっぱい載ってるから、その中から一つ何か決めてごらんよということで、いろんな名前の候補をくれるんですね。ただこのいただいた名前っていうのが全部いい意味でしてね、いやこれはとても一つじゃ絞りきれない、全部くっつけちゃえということで、世にも長い名前が生まれました。でこの子がですね、名前のおかげもあったせいか元気にすくすくと育つんですけども、それがいろんなトラブルが巻き起こりまして、そんな笑えるお話となっております。どうぞ一席お付き合いお願いいたします。
あ、いるかい？ Guinchó, você tá aqui? Abre a porta. Sai, né? Quem é você? Quem é? Ah, Kuma です。Kuma. Ô, Kuma, vem aqui. Que foi? Que foi? この町内でお子さんがお生まれになったようで。この町内でお子さんがお生まれになった？ I didn't know about that. どこんちの子だい？ウィンキョンちでってね、turn right and turn left。で、3番目のうちの子だね。But it's your house. お前ちじゃねえか。そうなんですよ。うちのとこでお子さんがお生まれになったんです。自分のとこで生まれてお子さんがお生まれになったってやつあるかい？そうかそうか。そういや、この間お前のおかみさんに会った時な、大きなお腹していたな。いつ生まれたんだい？今日でちょうど初7日です。Already died. ちょっとやめてくださいよ。生きてますよ。ご隠居は生まれて7日目のことを初7日と言うんじゃないですか。いや、それを言うならお七夜だろ。それじゃ死んじまってるよ。これはな、この日に名前をつけるんだよ。そうなんですよ。だからね、うちのおっかがうるさいんですよ。でもね、mas eu nunca pensei em nome。だからわかんないんだよ。なんかいいアイディアない？そうだね。ちょっと待ってごらん。中国の古い書物の中にいい言葉がたくさん載ってるからね。その中からいくつかいいのを選んであげるから、自分で一つ決めてごらん。How about ジュゲム？ What? O que é isso? ジョゲム？ジョゲムではない。ジュゲムだ。これはな、ことぶき、限りなしと書いて、ジュゲムと読む。これは死ぬことがない。めでたいことがずっと続くという大変めでたい意味だ。It's happy name。ああ、そっか。それはめでてえ名前だな。それは、なんか他にもありますかね。そうだな。How about 五香のすり切れ？ What？ ごぼうのすり切れ？ごぼうではない。五香だ。まず一香というのが3000年に一度、天人が天下って衣で大きな岩をひらりと撫でる。これを続けていくうちにこの大きな岩尾がすり切れてなくなるだろう。これを一香というんだ。これが五香というんだから何千年何億年と果てしなく続くという大変めでたい意味だ。はあ、なるほど。そりゃあナイスネーム。いいですね。Tem outro nome？そうだね。カイジャリ水魚なんかどうだい？何ですかそのなんかジャリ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 言うな。これはな、カイジャリというのが海の砂、水魚というのが海の魚。とってもとっても取り尽くせないという大変めでたい意味だ。ほう、なるほど。他にはそうだな。水魚松、雲来松、風来松なんかもいいな。これは雲の行く末、風の行く末、水の行く末、どこまで追っかけても果てしがないという大変めでたい意味だ。はあ、なるほど。他には、人間にはいい食住が大事だからな。食う寝るところに住むところなんかどうだい？食う寝るところに住むところ？まあ確かに大事ですね。It's very important. Okay. Do you have another idea? そうだな。やぶら工事のブラ工事なんかどうだい？何ですかそのなんかブラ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 。ブラブラ言うな。これはな、やぶら工事という中国の木があって、春に花を咲かせ、夏に若葉を生じ、秋に赤き実を添えて、冬に霜をしのぐという大変丈夫な中国の木なんだよ。はあ。you say bonね。ってのはあと何？そうだな。昔の中国にパイポという国があって、そこにシューリンガンという王様とグーリンダイというお妃がいて、そこにポンポコピーとポンポコナーが生まれた。で、この家族がみんな長生きしたと伝えられる。他にもな、長く久しい命と書いて長久命。長く助けると書いて長介もいいな。It's nice name. Tem outro? Mais. Me dá mais. いや、まあこれだけ言ったからいいだろうな。ここに書いとくから。ほら。この中から自分で一つ決めなさいね。Muito obrigado. Deixa eu ver.
これですね。Is this 10ゲーム？No。10ゲームですね、10ゲーム。10ゲーム。五行のすり切れ。海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松。食う寝るところに住むところ、やぶらこうじのぶらこうじ。パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピーのポンポコナの上級名の長介。ポン。なんだかこれお経みたいですね。この中から一つ選びなさいと言われた熊五郎でしたが、全部めでたい。It's a happy name ということで、全部くっつけちゃうということで、世にも長い名前が生まれました。この名前のおかげもあったせいか、この子元気にすくすくと育ちまして、ある日、友達の金ちゃんが一緒に学校に行こうと呼びに来た。あいちやジュゲムジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松。食う寝るところに住むところ、やぶらこうじのぶらこうじ。パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピーのポンポコナの長久名の長介ちゃん。Good morning.ボンジーヤ。It's time to go to school. 呼びに来たんだけど。金ちゃん、ボンジーヤ。ジュゲムジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松、食う寝るところに住むところ、やぶらこうじのぶらこうじ。パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピーのポンポコナーの長久名の長介。Still sleeping. ainda tá dormindo. ちょっと待っててね。ジュゲムジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松、食う寝るところに住むところ、やぶらこうじのぶらこうじ。パイポパイポパイポのシューリンガン、シューリンガンのグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピーのポンポコナーの長久名の長介。Wake up! It's time to go to school! Acorda! Hey! はい、ジュゲムジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松。Tia, eu já tenho que ir. It's time to go to school. Bye! っていうのが日常茶飯事でございまして、これぐらいだったらいいんですけどね。彼ね、とってもワンカパク坊主でございまして、ある日その友達の金ちゃんと取っ組み合いになっちゃった。ちやうせおジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松、風来松。食う寝るところに住むところ、やぶらこうじのぶらこうじ。パイポパイポパイポのシューリンガンのグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピーのポンポコナーの長久名の長介。ヘリパチューミー不幸がなみやかべーす殴ってきてこぶ作ったんだよ。Oh my god, Quincha, ok, não acredito muito, desculpa. Então, diga-me, qual se liga, cai, se liga, mas tu não me reconhece, não somos galera para coisa, pai, não xinga, no guarda, pombo, choque. Bateu você corga na sua cabeça. Oh my god, I feel so sorry. Father, did you hear that? Our son, diga-me, qual se liga, cai, se liga, mas tu não me reconhece, não somos galera para coisa, pai, não xinga, no guarda, pombo, choque. Bateu e Quincha ficou na cabeça dele. Oh my god. Are you sure? Ai, não acredito. Então, meu. Diga-me, qual se liga, cai, se liga, mas tu não me reconhece,やぶらこうじ、パイポのシューリンガン、グーリンダイ、ポンポコピーのポンポコナーの長久名の長介。Bateu e Quincha ficou na cabeça dele. Ai, não acredito. I feel so sorry, Quincha. Are you okay? じゃあ後で怒るからね。いやちょっと後で見せてごらん。薬塗ってあげるから。銀坊、コブなんかどこにもねえけど。His name was too long. The bomb went away. あまりにも名前が長いからコブが引っ込んじゃった。